これパンク修理台です。うちこんな感じ。ベッタベタだから一回きれいに洗って、で、そのなぜ外れたのか、なぜ空気が抜けたのかっていう原因をちょっと追求したいなと思います。まず流しますわ。はい。ちょっとこれ中もこれ洗わな。これを入れてしまうと。すごいやろ。こんなんなるんですね。そうやで。パンク修理剤で、赤ハルトっていうのは骨になってるから、それを洗うのがすごい大変なのよ。